こんにちは。アマゾンサポーター、堀秀夫です。今日は、売れれば売れるほど価格が下がるなら、新規商品を常に開拓し続けなきゃいけないかというのに対するね、回答で、まあ、ざっくり言って7つぐらいの対応策ありますというのを前回の、サポートメルマガでお話したんですけど、まあ、それについてね、この3番、セット商品を作って、カタログを作って、ライバルの参入障壁を上げると。というのと、ブランド登録してカタログを独占するというのをね、解説してくださいという質問がありましたんで、それに対する、まあ、解説です。まず、3番、このセット商品のカタログを作って、ライバルの参入障壁を上げるという方法なんですけど、まあ、例えば単純なものをね、1個こう、納品するというのは、まあ、誰でもできるんで、まあ、割とね、相乗り増えやすいと。それに対して、消耗品なら同じものを複数セットにする。または、箸と蕎麦皿と蕎麦チョコをセットにするとか。セット商品を商品のカタログを作って販売する方法。まあ、こうするとね、同じセット作るのがめんどくさいなとか。あるいはそもそもね、これ何をセットにしたらこれになるんだろうというのがわからなくてね、参入障壁になるというのがあります。まあ、主にね、価格をバンバン下げて、ね、相場崩しちゃうのは初心者の人だというのを考えると、まあ、この初心者の人がやりにくい、複数商品のセット、これはおすすめです。まあ、例えば、ダイソー商品とセリア商品を、まあ、ダイソーとセリアと書いてある袋から出してセット商品にするとね、同じセットを作るのが難しくなります。そもそもね、これどこの商品かというのがね、初心者の人だとわかんないというので、セット商品を作ってしまえばね、なかなかこれ同じものを納品するっていうのはできないんでね、相乗りされにくいです。ただし、注意点としては、Amazon のブランド登録をしないと、カタログの編集ができないことです。Amazon のシステムなどがカタログを編集した場合、自分で作ったカタログなのに修正できないです。カタログ作って販売したらね、なんかシステムが勝手にね、写真変更しちゃったとか、セット内容変更しちゃったと言った場合にこれ直せないんでね、せっかく作って売って納品してたのに、それどうにも売ることもね、修正もできなくなるということになりますんで、この次のブランド登録、これを済ませてからね、カタログを作成することをお勧めします。という流れで次のブランド登録してカタログを独占するということなんですけど、先ほどね、セット商品のところで話したように、Amazon のブランド登録をすると、カタログの編集ができるようになります。また、トランスパレンシー、このね、二次元バーコードシールを貼ってね、納品するということで、相乗りを排除することも可能です。まあ、何しろ、ブランド登録、ね、Amazon は歓迎してますんで、ブランド登録、ある程度売り上げいったらブランド登録することをお勧めしてます。まあ、ブランド登録にはね、商標登録が必要なんで、まあ、ある程度ね、ちょっとしたお金と、時間は必要なんですけど、まあ、売上が、月売上100万円超えてきたらね、まあ、これブランド登録、しとくことをお勧めします。カタログ作って編集できるというのがね、できるとできないとだとね、やっぱりこの、相乗りされにくさとか、販売しててね、たくさん納品したのの、入れっぱなしでね、何もできなくなっちゃうというようなね、リスクを回避する面でもおすすめなんでね。まあ、単純小売転売でも、まあ、月30万稼ぐことは十分可能なんですけど、もっとね、安定して稼ぎたいと、あるいはね、余計な手間、初めに手間はかけないけどね、後々のね、余計な手間、理不尽なね、バグによっての損はしたくないというのは、ほとんどの人が考えることだと思いますので、まあ、売上200万円超えてきたら、ブランド登録、商標登録することをお勧めします。また、ね、どんなふうなね、内容で登録したらいいか等についてはご相談ください。まあ、他のね、項目の方の、解説もまたリクエストあったら作りますんで、相談、確認、ご連絡お待ちしてます。Amazon サポーター、堀秀夫でした。